ビンテンバイエル、岡崎リンテンがラジオで行うギター初心者のためのギターワンポイントレッスンです。今月のお題はこれ。ハノンへのいざない、その4週目に入りました。ハノンへのいざない、これはですね、ハノンをぜひ弾いてくださいというよりも、とにかく指右手左手の指使い、そしてリズムの安定、音粒を揃えると、いろんな目的があります。これらの基礎をしっかり、やっていただいてですね、いろいろな楽曲に挑戦していくと、それだけ時間も早く済みますしね、やはり基礎ができてないとどこかで頭打ちになる可能性が非常に高いので、ぜひとも折を見て、こういうハノン、あるいはハノンのようなフレーズ、これをエクササイズやってみていただきたいと思いますが、さて、ハノンの譜面いろいろ出ております。もちろんピアノ向けですね、右手と左手同じ音程をオクターブあるいは2オクターブ変えて弾いていく、まあ、これはピアノの場合は右手左手の指使い、をこう何て言いますか、こう鍵盤にこう馴染ませていく、鳴らせていくために、こういう、こう繰り返し繰り返し同じようなフレーズを、エクササイズするわけなんですけどね、まあ、ギターの場合は、両方、つまりピアノ譜でいうと等音記号そして平音記号、これ両方弾くことはできません。等音記号だけをピックアップして、今までやってきましたように、右手親指人差し指の交互のピック、あるいはピッキングですね、あるいはフラットピックを使った、ダウンアップの交互のピッキング、これでやってみてください。もっともギターで弾きますと、ピアノ以上にですけど、それぞれのフレーズ、その例題の違いっていうのがあまり大きく分かりません。あれ、このフレーズさっき出てきたんじゃないのかなって思われるようなフレーズもいくつかありますので、そういう時は今度は自分でフレーズを何気に作っていただけるといいかなと思います。例えば、ハノンと同じく C のダイアトニックスケールをもう一度やってみますね。これで1オクターブです。下がります。これを繰り返しても、練習になります。それをずっと繰り返すのももちろん手ではありますけど、だんだん飽きてきたなという方には今度はですね、2オクターブに挑戦してみてください。ギターの場合はその開放弦をうまく使って2オクターブに挑戦していきます。例えば C の場合は、一番低いその C の音からスタートしますので、5弦目3フレットから、スタートします。この1弦開放のミの音まで来た時に、次の音からはハイフレットに飛びますですね。そして最終的に1弦の8フレットまで行きます。そしてまた戻るときには、ここまで来ると、1弦の開放を挟んで、あとは同じように戻っていきます。でまた下がるのもよしです。最終的には、6弦開放ミの音まで下がることができます。それと同じようにですね、いろんなスケール、いろんなキーのスケールで、2オクターブのダイアトニックスケールを探ってみてください。例えば D ですと4弦目開放からスタートします。今度1弦の開放の音を挟んで、今度は3弦目の11フレットに飛びます。そして戻ります。こうやっていろんなキーですね、開放弦をうまく使って、今は C の場合も D の場合も1弦目の開放でしたが、それが時には3弦目ぐらいになることもあります。探ってみてください。今日のリンテンバイエルいかがだったでしょうか。このコーナーでは皆さんからのギターレッスンにおける悩み、ご相談、ギターに関するご質問、何でも受け付けますのでお送りください。ご質問は番組ブログよりお送りください。番組ブログは検索サイトよりアコースティックウィンドと入力すればすぐに見つかります。またこのコーナーは番組ブログよりビデオで見ることができますので、ぜひ皆さんのギター向上にお役立てください。以上、
リンテンバイエルのコーナーでした。